はい、今日紹介するのは、こちらのブルゾンを紹介したいと思います。タイプライターブルゾン、紹介したいと思いますね。形こう見てわかると思うんですけど、いわゆる G ジャンですね。トラッカージャケットと言われるような、形をこうベースにしながら、生地を、別のものに変えましたよというところが、ポイントです。普通の、G ジャン、デニム地のね、G ジャンだとこう、ちょっとこう難しく感じるっていう、男の人結構多いんですよね。なのでその形はこうなんか着てみたいなと思うんだけど、こう異素材で、やってみるっていうのが、この企画のポイントですね。こうとてもこうシンプルに、春先に合わせやすい1枚となっています。綿素材のこうパリッとした、薄い生地の、タイプライターという生地を使っています。シワにもなりづらいですし、カバンの中にこうポッと入れといて、ちょっとこう肌寒くなったらこう着るというようなことができるアイテムです。この生地感であればこう大人がね、パッと着てもこうあんまりこうデニムのジージャンみたいなちょっと子供っぽいイメージにならない、大人っぽい感じに綺麗に清潔感を持って着こなせるアイテムになっていますよというところです。ネイビーとベージュとブラック3色でやっていますね。価格14,300円税込みです。おすすめの1枚。